なんか帰ってきてたのって感じになってますね。みんな現在屋根の上にビクターとキャラメルちゃんがいます。こちらにビクターで、こちらにキャラメルちゃんがいます。キキ、おいでおいで。どう？はい、こちらキキですね。キキを呼んだら2匹が来ちゃいました。今日はね、帰りだからご飯持ってないのよ。はい、キャラ。はい、キャラとビクターですね。今日はね、ともこさんがご飯をあげてくれたので、あとはね、おばさまから夜もらえると思います。ララがどうなったかちょっと見に行きましょう。はい、こちらね、キキですね。キキの傷口も大丈夫そうですね。大丈夫ですね。もうかさぶたが取れるところですね。ララこっちにいるかな。ララちゃんね、ちゃんとここにいます。ララ、こっちこっち。そっちじゃないよ、ララ。はい、ちゃんとね、ララちゃんが無事にここにいます。もうキキとね、キャラちゃんのサイズがほとんど変わらないですね。なんか帰ってきてたのって感じになってますね。みんな女の子だったかな。おばさんもね、ちゃんとこうやって大量の綺麗なお水も置いてくれています。ママかな、もしかしたら。ビクター？ねえ、ビクター、ちょっとおいで。キャラちゃんは男の子やったっけ？キャラちゃん男の子やね。で、ビクターが女の子やね。ちょっとなでなでさせてよ。はい、ビクターもね、やっとなでなでできるようになりました。ちょっとキキ。よし、これで安心ですね。キャラ片耳だけ立ってんね。仲良し3人組です。